妊活をやめちゃったんですかっていう。現在、妊娠はこっちにめちゃくちゃ当たり散らかして、関係性がうまくいってないまではいくのか、まではいくような。Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a sum up for anything like that. 皆さんこんにちは、ポッチです。みちこです。ハピライフチャンネルです。はい、今日はですね、タイトルやサムネにもある通り、妊活についてちょっと皆さんにお話をしたいと思います。ちょうど1年ぐらい前に妊活しますっていう動画をね、出させていただいた覚えてる方いらっしゃいますかね。で、その時にね、本当に温かいお言葉、思った以上にすごい応援してますだったり、頑張ってくださいだったり、すごく励まされるようなコメントがたくさんあって、本当にありがとうございました。で、それの動画でも話してた通り、私たちはちょっと妊活中は、すごいナーバスな気持ちになることが予想されたので、あんまりね、こう、逐一 YouTube で報告をしていって、いろんなご意見をもらって、なんかメンタル的に辛くなってしまうんじゃないかなっていうふうに思ったので、いつかね、授かった時に事後報告っていう形で報告させていただくので、ちょっと待っててくださいねっていうふうにその時にお伝えしていました。で、なんですけど、ずっとね、私たちからの報告っていうのがない状態で1年経ってしまったので、結構ね、皆さん心配されてる方っていうのがすごい多いかなっていうふうに思ってて、何かと質問だったり募集したりとかする時には、本当にね、妊活についてのご質問がすごい多くて、妊活をやめちゃったんですかっていうご質問ですね。結構多かったりとか、どうなったんですかって教えてほしいですっていうようなことをね、たくさんいただいてて、皆さんにご報告をね、しないでずっと1年間何も言わないのもなって思いながらもう1年経ったんですけど、単刀直入に言うと、現在、妊娠はしておりません。そりゃそうでしょ。わかんないじゃん。私たちが報告をするときは多分だけど安定期に入ってから、そうなんだ、妊娠しましたっていうのはすぐだとなんか何があるかわかんないっていうのもあるから、安定期に入ってから。で、現在妊娠してるかどうかしてないしてないです。正直。これ言ってなかったと思うんですけど、どっちが妊活をしてるのっていう件に関して。主にこの1年間、実は妊活をしていたのが、私です。多分ポッチだと思ってた人結構いると思う。てかポッチがね、産むんでしょみたいな感じのね。多いと思う。結構妊娠疑惑をかけられてることが多くて、それに対しても何も言えなくて申し訳なかったんですけど、ちょっとお腹出てます。失礼だから、でもそれに関しては。妊娠疑惑が出てたのはちょっと失礼すぎるから、やめていただきたいなって思うんですけど。まあ普通にお腹が出ていたっていう。ただお腹が出ていたっていう感じなんですけど、どちらかというと妊活していたのは私。この1年間、妊娠することができませんでした。で、人って1年経つとね、不妊っていう風にね、言われるっていう風になりますので、紛れもなく不妊だったということで、今後どうしていこうかなっていうのは、2人で話し合って考えて決めている最中ではあるので、これからずーっと私だけが妊活をしていくかって言ったらそういうことでもなく。そうですね。なんか、前にも言ってたと思うんだけど、2人とも産みたいなっていう風にやっぱ、子供がね、たくさん欲しいっていうのを思ってて、年齢のこととかも考えて、どちらも急いでいる状態にはなるんですけど、もともと私が何で始めたかっていうのはもう完全に年齢だけ。そうだね、年齢。私の方が年齢がポッチより2歳年上っていうことで、年上だったからっていうだけね。はい。で、なんか、妊娠までのそのプロセスっていうのは、なんか本当は、そこを気になる方とかってやっぱり私たちのチャンネル同性カップルさんが見てくれてる方が多いので気になるだろうなっていうのは思うんですけど、やっぱりね、制度が全然整ってない状態で試行錯誤しながらやっているような感じで言ってしまって、私たちも妊活を進めづらくなってしまうというか、これって言っていいのかなっていうようなことが結構あったりとかもして、そこは本当にやっぱり事後報告にはなっちゃうんですけど、時が経ってから説明しようかなって思ってる部分なので、今回の報告でもちょっと控えさせていただくんですけど、そうですね、今現状
この1年間はもう本当に妊活が一番私たちが頑張っていたことと言っても過言ではないぐらい、皆さんにはね全然ね見せてなかったので、やめちゃったんですかっていう心配とかもあったかと思うんですけど、一応私たちの中ではすごく頑張って取り組んでいました。検査だったり手術をしたりとかもあったりとかして、実はいろいろと女性の構造上1年に多くて12回しかチャンスがないじゃないですか。でそんな中でもういろいろなことがあって、で1年経ってしまったっていう感じで、今現在妊娠するのがすごい難しい人っていう風に、不妊っていう風にはなってると思うんですけど、1年で。そう、すごいネガティブにね、不妊なんだ、じゃあもうちょっと難しいのかなって思う方とかもいると思うんですけど、私たちの中では全然ネガティブな状況ではなくて、逆に原因だったりいろんなものが見つかったりとかして、ステップを踏めてた1年間だったので、これからねまたちょっと嬉しい報告ができたらいいなって思いながら、希望を全然持っているような状態で。なんででも私たちはもう妊活の話はしませんっていうふうに言ってたんだけど、なんでこのタイミングで報告をしようと思ったのって逆に思ってる人もいるかもしれないですし、私も自身もちょっと思ってはいて、なんで今言うんだろうって私は思ってないか。正直さ、もっと早くできると思ってたんですよ。でまさか、みんなそうだと思う。妊活始めて1年間できないってもともと考えてる人いないと思うんだよね。1回目のトライでできるぐらいに思ってた。それはすごい自信でめちゃめちゃ思ってたのね。だからもうすぐできて、でもう23ヶ月ぐらいではできる、遅くて、その3ヶ月後に安定期入ってみんなにご報告できるで、今年中には必ずいい報告をして妊娠しましたよっていうのをできるとばかり思ってたんですよ。だから報告はしなくても、そんなにみんなをさ待たせてさ、今何してるんだろうあの人たち、なんか妊活とか言ってたけど何だったんだろうあれみたいに思われてる期間っていうのが半年ぐらいかなって思ってたけど、だけどまさかこんなに長引くと思わなかった。長引くって言ってもねあれだけど、年を越せないぞとこのまま思ったわけです。妊活をするって宣言したからにはやっぱり無視して進んでいくのはちょっとけじめとして無理だなっていうふうに感じて、できてないですよっていうことと、でも頑張ってますよっていうことはお伝えしたいなと思ってこの動画を撮ることに決めました。なんか妊活ってさ大変っていうのはすごい調べたし聞いてたし、知ってはいたんだけど、思った以上にめちゃくちゃ大変だったっていうか、ホルモンバランスっていうのがすごく関わってくるから、精神的にも結構来ちゃった時もあって、こっちにめちゃくちゃ当たり散らかして、関係性がうまくいってないまではいくのかまではいくようなぐらい結構傷つけてしまったこともあっただろうし、決して楽な1年間ではなかったなっていう感じで、それがようやくね最近、1年経ったぐらいかな、本当に1年経ってちょっとなんとなく分かってきたんだよね。こうすればいいんだとか向き合い方とか、本当妊活のみみたいな感じだったと。それをちょっとやめたことで体調も良くなった気がするし、だから来年2023年は妊活しつつちゃんと別のこともして、お互いの関係性もよりいいものになっていくんじゃないかなって私は思ってるんだよね。そうだ、これが出るのがね31日ということで、そう今抱負言ってました。そうね、そう微妙にね。私はすごい大変で必死でもがいてた、でもみんなに言えないしみたいな、葛藤みたいな、そうだ、もう辛くて結構正直。でも一人だったらマジでできなかったなっていう感じ。確かに。で支えてる側めっちゃ辛いでしょ。支えてる側も結局分かんないじゃん、やってる本人しかみたいな風なあるじゃん。分かんないの、本当の気持ちとか、本当にどういうね検査の辛さとか分かんないながらもネットで調べて痛みだったりとかいろいろ調べて、こういう感じなのかって想像しながら支えるみたいな感じだったりとか、ホルモンバランスの件も本当どうしようもないじゃん。イライラしてるから美味しいものを食べたら治るとかでもないし、
解決方法がないっそうていうのが一番そうですね大変だなって思ったのと、やっぱ女性2人だからこそ多分男女の夫婦ですごい協力的じゃない旦那さんとかだとすごい大変っていうのとかもたくさんネットとかで出てきたりとかして、多分私たちよりももっと大変な思いしながら妊活してる人とかたくさんいるのかなって思ったら、まだマシなのかなとか、2人で協力っていうかもう2人でやってるぐらいの感じだったから。だからその男女の夫婦の方たちと違う悩みはもちろん抱えてはいるけど、支え合うっていう点で分かんない、もうすごい協力的な旦那さんももちろんいっぱいいるだろうけど、なんかそういう面でポッチすごい支えてもらったなと思うし、できないからっていうわけじゃないけど、ポッチも自分の体のことって知っといた方がよくないっていう、そのね、やっぱり今ので体のことをっていうのでブライダルチェックに行った時に、その時にこういう検査をしたとかさ、痛いかないとかさ、こんな風に言われたとかさ、なんか共感ができるじゃん。だからそうだね、これしょうがないんだけど、マジで同じ検査をするから。そうしょうがないんだけど、男の人って絶対に同じ検査をしないわけだから、その苦しみっていうか痛みとか、なんかその共感ができないっていう点で、物理的にやっぱりこう共感ができるっていうのは、確かにそう同性同士の妊活っていうのはすごい分かり合えるから支え合えるから心からこうだよねってなれるのが、やっぱそれはすごいなんかいい点なんだなやっぱりってちょっと感じてしまう。そうだね。妊活がすごい大変だったみたいな、今すごい辛かったんだなみたいなイメージになってしまったかもしれないんですけど、大変だなって思って本当もう嫌だなってなった時ももちろんあるんだけど、結果ね、そうみーちーが諦めないでいてくれるし、ずっと今月できるって言ってるからしつこいよね。そうなんだかんだずっとポジティブに毎回すごいポジティブに励んでくれてるし、そう周りにもね、その妊活をしているっていう家族だったりとかには続けてください。周りにも妊活をしているっていうことは言ってあったりとかして、楽しみに待っててくれたりとかするのもあったりとかして、ワクワクはずっとしていて、今もずっとしてるんですけど、だからこのねワクワクは妊活始めますって言った時と何ら変わりなくずっと私たちはあってやっているような感じで、はい。ちょっと鼻水が失礼いたしました。別に悔しい涙でも悔しい涙でも何でもなく、ちょっとわからない涙なので、ちょっと気にしないでください。マジで気にしないで。みちはすごい涙もろいので、皆さんね、こういうみっちゃんを見てなんか、察してくれたらなと思います。何を1年間の様子を。なるほど、びっくりした。はい。でこれからもね、私たちも諦めないでポジティブにやっていこうと思いますので、いつかねご報告、嬉しい報告ができる報告をね、ぜひ2023年こそはしたいなと思っておりますので、こうやってなんかこう質問とか、どうなったんですかって期待しながら待っててくれてる、楽しみに待ってくれてる人たちがこの画面の向こうにたくさんいるんだなって思うだけで、なんか前向きでいられるというか、すごい励みになってるから、なんかそういう質問をなんかしない方がいいんだなって多分思う。だから触れないようにしようみたいな感じに私たち何も言わないからね、そうやって思わせちゃってると思うんだよね。だけどそうやって楽しみですみたいな言ってくれることがすっごい励みになってるから、ありがたくそういう言葉は頂戴してますので、今後ともね、お願いしたいなって思っています。私たちのね子供ができたら、きっと愛してくれる方たちが山ほどいるんだろうなって思ったら、本当にうちの子って幸せ者だなと今からもうすでに思うぐらいの、感じでいて、この間の動画でのコメントもたくさんいただいたのもあって、すごく本当に産む勇気がよりね強くなったというか、早く赤ちゃん産みたいなってより思えた1年でもあったので、ぜひこれからもね、楽しみに待っていてくれたらと思います。こんな感じでね、もう1年の本当に最後の最後に抱負みたいに言ってるんですか？抱負？抱負はなんだろう。でも嬉しいご報告をしたいな、できたらいいなって思ってるのと、あとは同性カップルさんたちが妊活に対してすごいネガティブなイメージだったり、今制度が何も整ってないから妊活しづらい、諦めちゃうっていう方たちが本当にたくさんいると思うんですけど、そういう人たちの励みにもなれるように私たちも頑張りたいです。私はさっきので大丈夫でした？
いやなんか送付とか全然関係なくてちょっと申し訳ないんだけど、なんかちょっと髪型がいやマジでちょっと髪型がなんか使えないベートーベン。ベートーベンベートーベンバッハじゃなくてベートーベン。バッハ。バッハ使えないバッバッハ。ハだとしたらだいぶカール少ないです。そうです。みたいな、はい見えちゃってるのを、まあ、来年は直していきたいかなっていうふうには思いますね。でもふざけてるからふざけてるって思われる。ふざけてるから真剣に捉えられないって言って怒られるのすぐ。深刻な話っていうのも嫌なんだよね。なんか妊活の動画を見てさ、なんか暗い気持ちになるよねみんなね。暗い気持ちにさせたいわけじゃなくて、私たちもすごくポジティブにやってるので、本当にね、こうふざけてるわけでも軽い気持ちでやってるわけでもないので、そこはちょっとご理解、ご理解、何ご了承ください。ご理解いただきたいなとは思っておりますので、はい、ふざけてはないです。ふざけではないです。真剣にはい、悩んでます。真剣に悩んでます。まあこんな感じでね、はい、1年間ずっとモヤモヤしていた方、どうしたんだお前らっていうふうに思ってた方に少しでもね、なんか報告をしたいなと思って今回動画を撮ってみたんですけど、はいいかがだったでしょうか。はい来年2023年もはいぜひよろしくお願いいたします。お願いします。はい、 2023年も私たち2人のことを応援したいなって思った方はぜひグッドボタンとチャンネル登録、そしてコメントもよろしくお願いします。はいはいって来いや。はい、今年もたくさん YouTube ハビラシチャンネル見てくれてありがとうございました。え、多くない俺。俺多くない。いいじゃん、お礼をたくさんお礼をして俺はなんか私が変に言うてお礼はたくさんしたい。バイバーイ。バイバーイ。別に泣いてないから。私動画回してて泣いたことなくないかい。ないないよね。あ、でもなんか一回手紙を読むやつああ、手紙系か。泣いてたかもしなんで今泣いてたんだろう。なんでなんだろう。みんなの顔が思い浮かんでっていう感じにしとこうかな。じゃあ応援してくれるみんなのことを思い浮かべてっていうことにします。おやすみ。